何騒いでたの？はい、じゃあそんなんしないで。どうした？中になんかある。どうした？大くんどうした？はい。卵わかったよ。卵見た。埋めたね。ありがとね。埋めたな。はるちゃんも卵見たくなってんじゃないの？大丈夫？産んできていいよ。見といで。いいの？ちゃん頑張ったね。いい卵産めたな。もうちゃん。大丈夫かな、のんちゃん。辛いね、のんちゃんね。
のんちゃん、のんちゃん食べて。のんちゃん、のんちゃん食べて、これ。のんちゃん食べて。のんちゃん食べて。食べた方がいいよ、これ。の食べてな。しっかり食べないとね。もっと食べる。はい、ここじゃないと食べれないんだから、あんた。やめなさ、春。春、ちょっと。頑張れ頑張れ、のんちゃんのだからこれ。ちょっと今食べさせてあげよう、のんちゃんにね。はい、もっと食べて。うん。食べれたね。よしよし、のんちゃん。よしよし、のんちゃん。惜しかったね。のんちゃん、ちょっと元気になったかな。元気になってな。おいしいもんいっぱい食べて元気つけようね。眠くなった。ちょっとお昼寝したら。うん、お昼寝したら、のんちゃん。どうぞ。乾いてちゃうな。でも飲みにくかったのにね。大丈夫？しっかり水分取らないとね。のんちゃん頑張って自分で食べな。頑張って食べないとダメだよ。あ、落ちちゃった。落としちゃった。食べられちゃった。のんちゃん出てきたの？大丈夫？ちょっと羽生えてきてるな。よく生えてきてほしいな。